どうもこんにちは、リファイトクラブの久保でございます。今回ですね、団長の某君にちょっとね、まあ雑談程度に聞いていただきたいところがあります。まあ、それはですね、男ってやっぱりかっこよく生きていきたいじゃないですか。その一つとしてやっぱリファイトクラブってのあると思うんですよ。でその一番最初のトレーニングがきっとですね、ファイティングポーズをかっこよく撮ってみることだと思うんですよ。でこれは鏡の前で髭を剃ったりね、歯磨きをしたりとかヘアスタイルを整えた時にやっぱ自分の姿を見る、その一瞬のそのタイミングでね、ちょっとこうファイティングポーズ撮ってみるってのはどうかなと思うんですよ。でそこでちょっと僕にね、かっこいいファイティングポーズをいくつかちょっとお手本でやってもらいたいなと思います。これは上半身だけでいいと思いますんで、どんな格好でもいいと思います。私の場合はこうアクション映画を見てね、ファイティングポーズを撮るところをこう真似したりするんですよ、実際に。あとはまあ、自分の体に自信がない方はね、このモデルガンをね持ってこうやって構えてみるのもちょっと力強く見えたりとか、場合によってはね、竹光とか竹刀とかヌンチャクとか、ああいった武器があればそういうのを掲げてもいいかもしれないですね。私は模造刀の日本刀が脇差しと合計で2本あるんですけども、それを使って写真を撮ること、動画を撮ることもあるんですよ。やっぱりちょっとね、刀、おもちゃといっても作り物といってもね、刀によって受けるエネルギーとかモチベーションってあると思うんですよね。それからボクシングのグローブも、私ね、なんで相手もいないのになんで買ったかっていうと、グローブつけるとやっぱりね、なんかそれなりになった気がするんですよ。でそういうのもありますし、普段私はトレーニング、ジョギングとかをするときは必ずね、指抜きのグローブをつけることにしてます。これ1000円ぐらいで買うことができて、例えば手元にあるかな、ちょっと手元にないか、あ、これこれこれ、こういうやつね。これ本当にね、1000円ぐらいで通販、メルカリとかで買えるんですよ。こうやって指の毛のグローブをシュッとね、バンテージ代わりにすることによって、ちょっとなんかこうかっこよくなった気がするんですよ。でこれをこうつけながらこうウォーキングをするみたいなね、全くいらないですよ、全くいらない。本当に今の時期はちょっとあったかく感じるぐらいですけども、指先が冷たくてね。でもこうやってファイティングポーズを取ることによってもちょっと違った自分に出会えるんですよ。でそういった中で、先ほどの話に戻りますけども、かっこいいファイティングポーズをね、ちょっとこうこれからリファイトクラブを見る方のためにも、たまにこうね、ちょっと恥ずかしいかもしれないけども、やってもらいたいと思います。まさに今度ほら、ミドルキックチャレンジあるじゃないですか。その時にエントリーシートはないかもしれませんけども、もしミドルキックチャレンジにね、エントリーシートを取るとしたら、こんな感じで取りますみたいなね、脇を締めていくね、広げていく、いろんなパターンがあると思います。こうね、こう構えもいろいろあるんですよね、なんか大きく懐を取ってこう古武術風にやるとかね、古武術ですかね、なんかありましたけどまあもちろんキックボクシングのことをやってらっしゃるんで、キックボクシングやのことをね、なんかこうやってくれっていうのは変な話ですけども、もしキックボクシングに何らかの特別な構えとかねあるようでしたら、それも紹介していただきながら、かっこいいファイティングポーズを見していただきたいと思いますけども、いかがでしょうか。それでは本日は以上です。よろしくお願いします。リファイト。